はい、どうも皆さんお疲れ様です。おじ一人ポッドキャストの時間へようこそ。おじ一人ポッドキャストなってない、一人だから。はい、ということで雨が本降りになる前になんとか帰ってこれました。なんか結構降ってる外。入った。今日はずっとゆっくりしてまして、はい、で夜マート行こうとしたんですけど、時間的に多分こういうことになるだろうなと思って、倉庫に行ってちょっとそのトラックの整備系の荷物を下ろして、ですぐプライム戻ってきて、でシャワー入って久々にプライム食食べようかなと思って買ってきました。はい、なんで久々にプライム食を食べてみようと思います。よろしくどうぞお願いいたします。よろしくどうぞ。喋るだけなんで喋りがないということでよろしくお願いいたします。気が向いたら喋ります。リバーのために遅いかな、リバーの健康のために飲んでます、水を。なんか一つ聞いたのは、水をたくさん飲んでると病気にかかりづらいって噂を聞いたんで、もう手遅れかもしれないけど、今からでも、すいません、マイクに向かって喋んなきゃなんない。今日はマイクつけないです、サボってます。喋る気あんまないんで喋る気あんま今日は喋る気あんまないんで食べるのに集中します。よろしくお願いします。ただおじさんの日常を撮ってます。今日はダブルチーズバーガー、プロボロンチーズとこのチキンガンボースープ。なんか寒いっていうか雨だったね。ほらこれ、あ、くっついてるパンが、やば。いや、でそんな感じです。これね、それとこれ、なんか結構降ってますね。驚き。昨日そういえばウィル君のトレーニーさんとランド君、あそこ行ってみました。オエーシスであれを食べました。チキンじゃない、トゥナ、セサミトゥナ、セサミクラスティッドトゥナっていうトゥナのたたきみたいな。いただきます。うん、美味しい。ちょっとスモーキーで、いろんな野菜が入ってて、なんだろう、人参、ベーコン、チキン、コーン、トマト、セロリ、久々にこういうスープ飲みたいなと思って、飲むっていうか食べたいなと思って、多分塩分はすごい、これは糖分はすごい、これデザート好き今日。さっきビデオアップしてから出発したんですよ。 35% アップロードがあってます。何ギガバイトだろう、結構長い。あのね、また僕の小言ビデオ16ギガバイト1時間13分をアップしてから作業出て戻ってきました。で 35% スターリンク、雨すごいからね、スピード落ちてるかも。見てみよう、もう一回。すごい、ピングが30ミリセコンドです。こんな雨なのに早い。
スピード遅い。ダウンロード2メガ2メガ切りそう。ダウンロードアップはどうだろう。うん、すごい。アップロード10メガ BPS いってます。皆さん、こんな雨なのに。うん、うん、10メガいけばなかなかこの雨で、まあ、調子よくても30はいかないんですよ。20ぐらい20ちょっととかアップロード。お、アドビフォトショップからメールが来てます。クリエイティビティオンビハンスウィルアメイズユーって書いてます。アメイズミしてくれるみたいです。何のことだろう。ゲットインスパイアードデンゲットクリエイティングって書いてます。ビハンス、ビハンスって何ですか。なんかそういうまたフィルター、うん、というか解約したんでみたいな。クリエイティブクラウド解約しました。ただサブスクリプションが年内残ってんで、1年前払いしたんで、うん、1年前払い。よし。そういえばね、あのトラック GPS 買ったんですよ。で今日届いた、持ってきた。要はなんか今まではそのオムニトラックスのナブ GO っていう、なんかね1週間に15ドル、うん、12かな、12、3ドル取られる有料の GPS サービス使ってたんですよ。だけどなんかシャットダウンするみたいです、プライムとして。要はそのカメラシステム、ドライバーの顔を撮るカメラシステムを入れた関係で、プライム社はそのナビゲーションとかその運行管理コンピューターを新しくしたんですよ。だから多分ほとんどのトラックは新しくなるから、このおじさんが持ってるシステム古くなるんですよ。で多分会社としてサブスクリプションしてたと思うんですよ、このナビ、有料ナビ。だけども使わなくなるから、12月今年いっぱいで使えなくなりますってメール来てたんですよ。だから使えなくなる前に準備しようと思って、これ食べたらセットアップします今日。うん、でその関係でガーミンのパーツとかもちょっと頼んだんですよ、ガーミン社から直接。うん、何これ、リミテッドタイムゲット200ダラインクリプト。なんかジェミナイにサインアップするともらえるみたいです。200ドルっていうか、もうサインアップ済みなんでもうもらえないです僕。とっくの昔に。あ、というかこのクレジットカードね、はんはんはん。うーん、で多分連携してて、多分使うとクリプトアカウントから引き落としされるから便利よって、そういうやつでしょうね多分ね。うん、そう思う。プライベートジェッツ&アイスクリームハイライトヒポクリシーインハリスキャンペーンスペンディング。だからカッコつけなくていいのにね。自分は別なんですよ、環境保護だ環境保護だって自分だけは別なんですよ。まあ構わないほうがいいですよこういう人たちは。すごいですよね、 1.6 ビリオンですよ皆さん。選挙活動するのに 1.6 ビリオン集めて、歌手とかに配ってセレブに、
10ミリオンとか、なんかこの人カーディビー、よくわかんないけど、オプラとかイベントプロモーション1ミリオン、それは僕も1ミリオンもらったらね、デモクラットの応援します。トランプはやばい。どうやばい。そういうことでしょ。結局金。なんかすごい踊ってます、こうやって。ポップスター、オジポップ。でデモクラットでしょ皆さんみたいな。もう終わってる選挙。そういう世界アメリカってやばいっすよね。いい加減した方がいいっすよ。豆腐の角に頭ぶつけて反省した方がいいっすよ。こういう人たちは 1.6 ビリオンですよ皆さん。1億円が1600個1億円がっていうか、今の為替レートで言ったら多分2000億円オーバーじゃないですか。ちょっとよくわかんないけど、円にしたら。選挙するだけで。金の無駄遣いっすよね。ほんとそう思う。まあもちろんトランプさんも金は使ってるけど、だいぶ少ないみたいですよ。だいぶっていうか、まあ、どのぐらい、半分ぐらいなのかな、ちょっとよくわかんないけど、多分この YouTube チャンネルはトランプさんに好意的なチャンネルのはずだから、ハリスさんは無駄遣いしたっていうニュースだけね、やっぱりそこで評価してほしいですよね。トランプさんはこのぐらいでしたって、両方出す。僕の好きな会計士さんがトランプさんのタリフを説明しようとしてます。なんかオールインポーツ 10% ってなってる。ちょっと今聞こえてないんで字幕で見ようとしてます。やっぱり言ってます、ビューティフォーワードって。僕にはそう聞こえないですけど、まあトランプさんはね、そういうビジネスパーソンなんで、大げさに言うのもビジネスのうち、それは分かってます。お腹結構もういっぱい、フレンチフライズとスープで。おお、ちょっと葬儀になってます。葬儀状態。ドバッと入れて。おじさんこれが好きなんですよ、このピクルス、この酸っぱいのが、いい。いただきます。なんか今トヨタの車を使ってタリフを説明してるんですけど、画面で。トヨタってあれですよね、多分全車種をアメリカで作ってるわけじゃないから、輸入してるのも結構あるんでしょうね多分ね。テンパーですよ皆さん。
確か車は自動車は税金なかったはずなんですけどね、タリフ今までゼロ。うん、タリフはドメスティックプロダクションをプロモートするって言ってるけど、どうですか、プロモート、なんかアメリカでは 97% の服はアメリカ以外で作られてるらしいと。要は言ってるのはそのタリフを入れて、まあいい面もあるけど悪い面と比較して、いい面が勝るでしょうかはてなって、そういう感じで質問してるんですけど、無理でしょトータルで見たら。まあインダストリーにはよるけどね。アメリカの社会そのものが変わらないんで無理、もうレギュレーションすごいしね、何でも訴訟だ訴訟だってなってコストがどんどんかかるでしょ、何するにも。
ね、給料も高く払わなきゃ訴えられるとか、だから無理なんすよ。いくらタリフつけても消費者が困るだけ。まあ、もっと別のやり方が必要でしょうね。うん、僕もいい時に冷房買ったかもしれないですね。あの冷房機も多分タリフの対象になると思う。絶対値上がりする、間違いなく。うん、じゃあ他にアメリカ製のメイドイン USA の冷房機ある方ないでしょ。ないんすよ。だから買うしかないんすよ。まあ結局コンスーマーが損するだけなんですよ。アメリカ政府だけ儲かるみたいなね。結局コンスーマーが税金払うっていう。分かろうよ。だからトランプさんがタリフって言ってわーって喜んでる一般ピーポー見てなんだろうと思うんですよね。そんな簡単なもんじゃないって分かろうよみたいな。困ったもんですよ。分かんないんですよ。分かんない人いるんですよ。その物事を立体的に考えられないというか、立体的に考えないでも一次元でも分かる話なのに、何なんでしょう。ああ、食べた。